僕は鳥飼の新任ドラマーことキツツキ。いいねといいリズムってコメントしてね。このくちばし、ただのくちばしじゃない。木をコンコン叩いて中の虫を探す森のプロハンターなんだ。1秒間に何十回も連続ではたけるけど、脳が揺れない特別な構造を持ってるんだよ。性格はマイペースで集中力高め。一度ここだって決めたら納得するまでコンコン継続。巣も自分で木に穴を開けて作る DIY 派だよ。チャームポイントはこの赤い頭と鋭い目。木の幹に縦に編まれるのは強い足と歯の支えがあるから。でも静かな森で突然ドラムソロを始めるから、周囲はびっくり。叩く、掘る、作る、それが僕キツツキ。